엄마! 엄마도 다녀왔어요! 배고파! 엄마한테 선물 사왔지. 엄마가 좋아하는 히어꺼. 히어꺼 잘했죠? 히어꺼 좋아하잖아. 히어꺼 좋아해. 오사케. 일본 오사케야. 시부이, 시부이 오사케. 시부이가 아니? 다음에는 저 사람한테 줘. 자가리코. 우리가 나눠줄게요. 어? 엄마 좋아해? 엄마 좋아하지. 기추네. 그건 사라져. 프리미엄이야. 네, 살기. 이거 넣네. 우리 아파? 왜? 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 아, 옛날 유튜버 안 되려나요? 헤이, 엄마! 배고파. 엄마는 나와. 불어나니? 내 때 집에 있을 때 난 불어나니? 잡았고? 콘돔. 응? 만지지 마, 이거. 엄마! 엄마! 안 돼, 이거는! 사감이 오리지널이야! 안녕하세요. 本日はですね、皆さん何かと言いますと、ご覧の通り私、韓国実家に帰ってきておりますが、ちょっとめっちゃ惜しくて。まあいいや。まあ8月の頃も割と忙しく過ごしておりまして、夏ということもあって、で、9月に入ってね、まあちょっと休養がてら、実家にも帰っとこうっていうことで帰ってきたんですが、まあ、前回も帰った時に、まず韓国に帰ったらこれ食すっていうことで、ジャジャー麺を紹介しました。で、そちらの動画がですね、割と好評だったみたいなんで、今回も出前シリーズ撮っていこうかなと思うんですけど、まず。で、やっぱりね、基本僕はね、日本に住んでて、たまにこうやって韓国と行ったり来たりした、こういう生活を送ってますと、無性にね、あれ食べたいなっていう、韓国のご飯が恋しくなったりとかするわけですよ。何頼むかなと思ったら、ちょっと選べないで、めちゃくちゃ腹減ってるから、全部頼みます。出前のアプリ、シューマイ、チキン、ピザ、ハンシ、プンシ、トッポッキ、もういっぱい、もう何でもありますから、いけーもん。じゃあまずね、定番のね、ジャージャー麺を頼んじゃいたいと思います。もちろんセットメニューで、淡水とチキン、定番の定番、もう、ちょいマシンですよ。トッポッキ、チーズトッポッキだ。チートッポッキ、好き。パパマジで俺のコンドーム、これマジで大事ですからね皆さんね。まあ今日私怒られましたけども、これ意識の高さ、意識レベルの高さが、意識レベルの、はい、今からですね、もう続々来だしたんでセッティングしていきます。これで全部かな。一個楽しみながら開けていこうか。いい音。あいご。왜이렇게많이시켰어？먹을수있어。김치찌개。김치찌개시켰어？어。치킨이구요때。아이야。코라。何から行くって言ったらやっぱりこのジャージャー麺でしょ。ジャージャー麺一口食べないと始まんねえっていう。じゃあいただきます。うん、まっ。やっぱジャージャー麺、ジャージャー麺やっぱ安定だよね。安定の出前ちゃんぽん、これも韓国の出前のスタンダード、割とジャージャー麺かちゃんぽん、もしくはちゃんちゃん麺って言って、ジャージャー麺とジャージャー麺のハーフ。うん、いい辛み。ちょっと出前だからこのチーズトッポギだけど、チーズ固まっちゃってんだよね。これちょっと残念ではあるけど、あとちょっとだけビヨンしてるね。
俺ね、このね、韓国のティギムっていうんだけど、天ぷら的なやつの中でキンマリが一番好きなの。春雨的なやつを海苔で包んで揚げて、で、このトッポギのソースにつけて食う。子供の時とかお金ない時とか、もうこういうのが完全にソウルフード。キンパが美味しい。韓国のりのキンパね。これどうぞ。あと、なんといってもこれね、豚足。これね、女子は苦手な人多いよね。シュー頼んだんだけど、こんなんシューじゃないよ、これショーだよ。お供えもんじゃん、ちょっとしたもんなんね。で、産地ついてないし、ここの出前はちょっと微妙だったね。二度と飲まないね、ここは。でもうまいんかい。味はしっかりしてんのかい。でもすごく好き、フライドチキン。チキンを出前頼むと、あ、韓国に帰ってきたなーっていう感じあるよね。でも言うて俺、フライドよりヤンニョムが好き。あ、なんか米ついてるじゃん、これ。何の米？キムチジレだ。米いっちゃいます。あー、うまい。で、覚えてるかな、ハチヤスのたくあんね。これね、メミルって言って、日本で言うそば。ちょっと見にくいかもしれないけど、これが入ってて、これで野菜と韓国の辛いソースをバーって入れて、えって思うでしょ。マジェマジェ、どうだ、キモいな。まあ、本当に日本のそばみたいな。で、これを野菜と一緒に混ぜて食べるっていう。あらの豚足、잠이 들 때